確か1階から渡り廊下に行けたはずだ。廊下がない。なんだこれは。なんで壁が。さっきはこの先に別館が。なんだよこれ。ゆかゆか、いい加減にしてくれよ。小学生には親がついてなきゃ売りませんって書いてあったけど売ってくれたぜハムスター。540円だったよだろう。安い命だよな。なんでもないよ。で、どうすんだこいつかわいいよな。お前が買うの？冗談。そんな生臭いもの。じゃあなんで？すごいんだぜ。お前にも見せてやるよ。命の終わる瞬間を。よこせそれ。このカッターでな。お前バカ、何さ。よく見てろよ。ゆうや、あんた何してんの？キザミの姉ちゃん。何もしてないよ。ハムの動物にあてがって何が何もしてないよバカ。まだ未遂なんだから何もしてないだろ。父うっせえな。はあ？あんたね、そういうことばっかり言ってると本当に救いようのないクズ人間になっちゃうわよバカ。キザミ、俺こいつ飼うから連れてくな。じゃあまた明日。ったく、どうしてこんな子に。ふっつえ。なんで俺が一番下なんだよ。下の兄弟がいたら超可愛がってやるのに。俺ならクソ姉やバカ兄みたいな無理解な兄貴には絶対ならねえ。妹でもいたらよかったのにな。どうしたんだい、ゆかちゃん。なんだ、誰がこんなこと。いや、自殺か。クラスの女子が持ってるような俺たちの年代のデザインだな。
こんなところに閉じ込められて、化粧鏡で見る自分の顔はどう映るんだろうか。すごい悪臭だ。たくさんの命が終わったんだな。うん。ゆかちゃん、これじゃあおしっこできないね。さあ行こうか。僕の妹。寒いな。先生も岸沼くんもどこ行っちゃったんだろう。一人にしないでよ。怖いよ。最初の教室に戻ってみようかな。こっちの校舎は長くいると頭痛くなるし。私たちは先生に殺されたの。今の子、鈴本さんを殺した霊たちの輪にはいなかった子だ。どうしてだろう。とても寂しそうな感じ。あっちは空気が重たくて耳鳴りがしちゃう。一旦最初の教室に1の A に戻ろう。
る霊が。気をつけないと。ここはいけない。もう一度あんな姿の鈴本さんを見たら、きっと私もう狂っちゃう。声が聞こえる。人形のミカちゃん電話みたいな声だ。近い。あ、この子だ。文化人形がまた喋ってる。死んでも痛いよ。痛い。痛い。
私のメッセージ。痛い。血がハンカチで止めなきゃ。そっか、私昨日から貧血始まってたっけ。それでめまいがしたんだ。休まなきゃ。はあ。人の懺悔でも成仏しなかったじゃない。鈴本さんを返してよ。相変わらず綺麗に通るな、お前の声は。岸沼くん。大丈夫か、篠崎。あなたこそどうしたの、そんな血まみれで。いや、さっきお前がいなくなった時、いきなり後ろから殴られて。平気だ。どこだかわかんねえけど、薄暗い部屋に監禁されてたらしい。子供の幽霊だの。なんかハンマー持ったでかいやつなのいたな。どうやってここまで。その後また意識が飛んで、目覚めたら1階の廊下に寝かされていた。そこまで誰かに運ばれたのかな。でも無事でよかった。もう嫌。誰も死んじゃ嫌。おう。間違ってはいません。
あの子供たちの霊、一人ずつでも全員を安息に弔うことで、彼らの囚われた魂が形成しているこの多重閉鎖空間は、存在を保つことができなくなるはずです。あいつらを殺した犯人の懺悔でもできなかったぞ、それ。そもそも犯人ってどんなやつなんだよ。あなたを襲った鉄槌を持った男。それが殺人犯です。マジかよ。あの男の霊も暴走しているようですね。見境なく聖者を傷つけている。まずは、あの男の霊を鎮めることが、急務かもしれません。どうすればいいの？先生が調べた記事によると、あなたの持っているその文化人形は、あの男の持ち物です。母親にもらった大事な心の拠り所だったようで、きっとそれを探しているのでしょう。ちょっと待ってくれ。先生って誰？私のことは詮索するな！なんだこいつ。ごめんなさい。あの男の死体、亡骸がこの校舎のどこかにあるはず。それを見つけて返してやれば。いいんだよ。ナホさん？お友達の死はあなたのせい。なんだあれ。信用していいのか？ねえ、でも心当たりもあるの。さっきこの人形が1階を通った時泣いてたの。しくしくって。マジかよ。相変わらず気持ち悪い人形だな。探知機になるかも。子供たちを殺した犯人の死体を探す。ねえ、動いてみようよ。っていうか、怪我大丈夫？うわ！すごいコブができてるじゃない。金槌の絵がもろに頭に当たったからな。もし先んところが当たってたら死んでたぜ。くそ、殺人犯め。たまたま私が包帯持ってたからいいようなものの、巻いといてあげる。お前の怪談グッズ助かるわ。